です相当よねください재미우대 예쁜 연애くださいカンペバイですカンペとよねくださいよろしくお願いします毎朝声数を読み上げます。それから終わった後、レセニを皆さんと一緒に聞きます。好きなデザインですね。前からあんなのが欲しいと思っていたんです。そうですか。毎朝10時に皆さんと一緒に体操をやります。まだ腹筋もやります。日本の歌を歌いました。毎週月曜日に会話を練習します。その後、シムでお掃除をします。使えたので、学校が私たちにお菓子と飲み物をくれました。会社の先輩が前で経営理念を読み上げて、私たちは後から繰り返して言いました。公募事業公募事業特報事業数字特報事業数字全社員の全社員の無心両目の幸福を追求し無限両目の幸福を追求し一つと一つとあらゆることに最善を尽くし日本は